何を祈ってたの？アンルシア様。アンルシアでいいってば。ごめんね。あ、アンルシア、まだ恥ずかしくって。勇者を支える存在、盟友になりますようにってお祈りしていたの。この勇者様はね、私のご先祖様。昔々世界を救ったのよ。私聞いたことあるわ。グランゼドーラ王家には代々勇者の血が流れてるんだって。それでね、賢者様がおっしゃるにはトーマニー様が次の勇者なんですって。私、大好きなトーマ兄様をお支えする盟友になりたいの。だから毎日剣の練習だって欠かしてないのよ。もっともっと強くならなきゃね。素敵な夢、きっと叶えてね、アンルシア。うん、ありがとう。ジャンナにも夢はあるの？ええ、あるわ。私はね、世界一の踊り子になりたいの。私の踊りを見た人、みんなが幸せいっぱいになって、笑顔がこぼれるような、そんな踊り子に。あなたのダンス見ているとすっごくワクワクするもの。ありがとう、アンルシア。そうだ、実はダーマ神殿までの道の途中に希望の花と呼ばれる不思議な花が咲く丘があってね、その花のつぼみに願い事をして花が開いたら夢が叶うって言い伝えがあるらしいの。ダーマからあなたに希望の花を贈るね。本当？わあ、素敵。楽しみにしているわ。ええ、約束よ。お互いの夢を叶えようね。私、あなたをずっと応援してるから。ジャンナ、出発するぞ。またね、アンルシア。
アンルシア。まあ兄様、どうかなさって。お前宛にこれが届いたよ。これってジャンヌが言っていた夢を叶えてくれる希望の花。わあ、綺麗。ちょうどジャンヌ元気にしてるかなって思っていたところだったの。アンルシア、落ち着いて聞きなさい。ジャンヌさんが亡くなったそうだ。え？彼女は夜に旅芸人一座を抜け出して希望の花を摘みに行ったらしい。あの辺りは普段だったらのどかで安全な地域のはずなんだ。だがそこで運悪く凶悪な魔物に襲われ、彼女は命を奪われた。その花は彼女が握りしめていたものだ。嘘。兄様の嘘つき。だって夢があるって、お互いの夢を叶えようって約束したんだもの。落ち着くんだアンルシア。そんなのってないよ。叶えてくれるんでしょ。お願いよ、ジャンナを生き返らせて。お願い、開いて。どんなに願っても失われた命は決して戻らない。この先の時代、世界は深い闇に覆われてゆくだろう。そこでどんな運命が待ち受けていようと、二度と泣かなくていいように強くなれアンルシア。愛そうだね。辛いよね。どこ行くの？この門の向こうには、閉ざされた記憶を開く最後の鍵。この先に、あの子にとって最も忌まわしい記憶が眠っています。これ以上記憶を封じる番人を打ち滅ぼし、あの子を解き放ってやってください。はい、頑張ります。あの子のことを、ちょっと回復薬見ようだけど。イラブはなかったよね。アクリブーストあったのかな。
攻撃しながらね、威力、HP を回復っていうのはあるんですけど、特技でね、バトマスは。なのかな、私は、もう戦う。ミラクルソードあった気がするね。切りつけて、HP 回復。まして、心すら空っぽになった私に、何を望むの？それでもなお、私を揺り起こそうというなら、身をもって知りなさい。この世界に希望などなく、嘆き。まあ、きついね。これをなんとなく覚えてる。一人だよ。ちゃんと、戦う特技ミラクルブーストはない。あ、やっぱないの。一冊ってテンションブースト強くないな。打ち手身からしたいくつあるんだろう体力。9000ぐらい。ちょっと体力回復した方がいいかな。どうしよう。なくなる？ミラクルソード。あ、そっか、片付けんじゃないからか。マジか。そうだよね。装備変更。の1個しか変えられないか。まあ、いっか。どう1個使おう。超薬草。300か。普通の薬草は、これか。50か。弱っちな。じゃ、これ。よし。もうそろそろだよね。黄色か。50本だね。何する？封じ込んだよ。テンションブースト、ビッグバー。テンション。ちょっと必殺使いにくいよね。テンションがマックスじゃないと使えないみたいな。よし、これで、ね、休んでるまだ。どうだろう。あんまり強くない気がするな。ビッグバー。変化もそんなに強そうで。あ、でも倒したっぽい。ああ、倒したね。大丈夫でしたね、回復ね。こんなに慎重にならなくてもよかったかもしれない。記憶が広めたくない。聞きたくない。知らない方が。幸せだったのに。あるよね、そういうの。不安か。何を？あれは、あの子が自らの記憶を封じるために生み出した悲しき番人。これでアンルシアは記憶を取り戻し、本当の自分と対面で、はい、今の彼女なら、どんな辛い過去も乗り越えられるはず。どんな過去？結構分からなかったの？ここに。すごいね。
支度はできたか、アンルシア。ええ、兄様、どうぞ。外はひどい有様だ。グランゼドーラ城のすぐ外まで大魔王の軍勢が押し寄せている。剣豪を誇るこの城の城壁とて長くは持たないだろう。次の戦いが決戦になるぞ。いよいよなのね。お前の剣を鍛え直してもらったよ。前よりも丈夫になっているはずだ。ありがとう、トーマ兄様。アンルシア、できることならお前をあんな血生臭い戦場に連れて行きたくはないんだけどね。私も強くなったわ。剣の腕だって兄様に劣らないもの。だからそれはもういいっこなしです。いざとなったら勇者の兄様を私が守って差し上げるわ。まったく、一国の姫君としておてんばが過ぎるのも考えものだな。アンルシア、一つだけ忘れないでくれ。ここから先は壮絶な戦いになる。ほんのかけらほどの迷いがお前の命運を左右しかねない。だからお前は絶対に私を守ろうなんて考えるな。その剣で自分自身を守り抜け。これは私との約束だ。はい、兄様。気づかぬ間に大きくなったな。さあ、行くぞ。道化者よな。かつて我ら魔族に煮え湯を飲ませたグランゼドーラの勇者の末裔がどんなものかと見に来たが、所詮この程度か。大魔王様の足元にも及ばぬ。このまま大魔王様への煮えとしてくれる。兄様、勇者は魔王になど屈しない。アンルシア、貴様は皮肉なことだな。真の勇者よ、貴様の魂もらい受けるぞ。アンルシア、聞いてくれ。私は勇者の身代わりとして生きてきた。真の勇者はお前だ、アンルシア。アンルシア、アストルティアの勇者よ、頼む、この世界を救って。
様。いや、いやよ。勇者を守るのみならず、わしに一矢報いるとは。見上げた男よ。しかし、肝心の勇者がふぬけではな。つまらん。一息に終わらせてくれる。この光は。勇者、ここで果ててはなりません。あなたはこの世界におけるたった一つの希望なのですから。逃がしはせぬぞ勇者。私はもう戦えない。守りたいものを守れず、最愛の兄様を亡くし、心すら空っぽになった私が勇者になどなれるはずがない。くらいなら何もかも忘れてしまえたらいいのに。父ちゃん、綺麗な女の人が倒れてるぜ。私は おはよう、アンルシア。あなたは誰？私はお前が目覚める時をずっと待っていた。伝えられなかったことがあるんだ。兄様。お前は勇者の身代わりであった私が自分の犠牲になったと思っているかもしれない。だけどね、そうじゃないんだ。
アンルシア。私は幸せだった。お前を守れることが私の誇りだったんだ。ただ一つだけ心残りがあるとすれば、それは勇者として目覚めたお前の姿を見られなかったこと。さあアンルシア、私の夢を叶えてくれ。妹を頼みます。なんだ？この光は眩しいんですよ。これはあの時の。ご苦労様です。どうやらミシュアさんの記憶は取り戻せたようですね。見覚えがありませんか？この光はかつてあなたが見た光。そう、あなたが生き返しを受け新たな運命を得た地で見たあの光なのです。この奇妙な時間のズレ、ミシュアさんとアンルシア姫という生き写しのような二人の存在、この世界には何か大きな秘密が隠されているようですね。私の本当の名はアンルシア。グランゼドーラ王国の姫として生まれ、今伝説の勇者として目覚めました。
兄様の死を悲しむあまりに、私は自分が勇者であるという記憶すらも自らの力で封じてしまっていた。でももう迷いはありません。ありがとう。私がこうして勇者として目覚められたのはあなたのおかげ。あなたが勇者を探して五大陸からこのレンダーシアへ来てくれなければ、私はずっとミシュアのままでした。おい、今の光は一体何だ。わかりません。突然この塔から光が溢れ出しました。今の私にははっきりとわかります。ここは私の知っているグランゼドーラとは全く違う場所だって。一体ここはどこなのか、もう一人の私が何をしようとしているのか確かめなきゃいけないわ。だけどまずはこの城を抜け出さないと。確かこっちの壁に隠し扉があったはず。そこから城の外に出ましょう。終わろうと思ったんですけど、セーブができないからもうちょっとね先に進んでみたいと思います。でも長くなっちゃったのにね。ちょっと編集してみたいと思います。ここ入り口じゃないよね。ん、あ、しかも、あれどこから来た。私上から？うん、洞窟、海風の洞窟行くのかな。あ、なに、わマジ、まだ戦うの。待っていたぞミシュア。いや、アンルシアと呼ぶべきか。この裏切り者からお前のもとへそやつを向かわせたと聞いてな。こうして待っていたのさ。勇者覚醒の光、私も見せてもらったよ。ついに記憶を取り戻したんだろう。おめでとうアンルシア。あなたは何者なんですか。私の名と姿を語って一体何をしようとしているの。語ってなどいない。私はグランゼドーラ王国の姫アンルシア。勇者となるべく生まれてきたものだ。お前の力は私がもらう。これからは私が本物の勇者となるのさ。私の力を、そんなことはさせない。ひょーやっや。私の研究成果をもってすれば簡単なこと。これまでにも多くの者の力を抽出し姫様にお与えしてきましたからね。まさかその中に私の孫も。お前の孫テグラムも私に命を捧げてくれた。その力は今私と共にある。光栄に思うがいいぞダイムロン。やはりテグラムなんてひどいことを。キルギル、すぐに始めろ。かしこまりましてございます。
かないようですね。ならば最大出力。私の計算を超えるとは。これ以上のパワーを出すには創世の魔力をもってするしか。ならば創世の渦へ向かうぞ。私が勇者となるためなら金を破ることになろうと構わない。このキルギル、そのお言葉をずっとお待ちしておりました。いよいよ創世の魔力を試せるのですね。ではま、待ちなさい。私を止めたくばダーマ神殿へ来い。創世の渦への道は開けておいてやろう。地下にある儀式の間に来ればわかるはずだ。本物の勇者姫様。では、私がこれまで仕えていたあの姫様は一体。やはりこの世界はおかしかった。私がそれに気づけたのは、真の勇者であるあなたと一緒に過ごせたおかげ。ありがとうございました、アンルシア姫様。私はあの人たちを許さない。すぐに後を追いかけましょう。皆さん力を貸して。もちろんよ勇者様。そもそも俺らはあんたの力になるためこの地に来たんだからな。ありがとうみんな。ではダーマ神殿にある儀式の間に向かい、創世の渦への道を探しましょう。ここから出れるのかな？テレドって言ったよね。はい、動画。だいぶ長くなっちゃいました。パート1とね、パート2に
分けてみたいと思います。ね、ご視聴ありがとうございました。またね、まだまだね、いろんな謎があります。ね、楽しみです。はい、じゃあまたです。バイバイ。